ありました。おマジだ、ドンキ売ってた。20個ぐらい売ってて、 5個買ってきた。せっかくだからここまで来たから20個ぐらい売ってた。そのうち5個買ってきた。うん、5個買ってきた。え、これ転売できんのこれ。これなんかメルカリでこれ1個500円するんだけど、約490円なんだけど、まあドンキだと若干安く買える、ちょっとだけ。5個で2400いくつとかいくらだから、ドンキだと多分オープン価格っていうかちょっと割引られ、また408円ぐらいなのかな。まあ約500円のがこれ今メルカリでなんと2倍以上の価格で売れるらしいよ。5個買ってきた。でこれとは別に一蘭のね、生麺のやつも売ってたよ。なんていうの、これカップラーメンのなんだけど、カップラーメンじゃない、なんていうの、なんか生麺でこう茹でてこうやるタイプのやつも売ってた。そっちに1個2000円ぐらいしたけどさ、まあ買ってないけど、それ買ってないんだけど。うん、ほら5個買ってきた。20個ぐらい売ってたよ。俺が5個買ったの、あと15個ぐらいある。もし買いたい、もしね、一蘭のこれ、買いたいって人いたら、今この行田のドンキ来れば売ってますよ。あと15個ぐらい売ってる。で、しかもメルカリで、普通にこれ2倍ぐらいの価格で買う人いたらしいよ。普通にメルカリっていいねじゃないですか。でも、その、ちゃんと買った人もそれなりにいるらしいんだよ。うん。これ、だってこれ、20個さ、全部買ってさ、全部転売できたら、全部1万の儲けってことでしょ、これ。マジかよ。あ、星さんから花火、おわいが、おわいが、おわいが、あら、合わせ、今日、Windows、ビルゲイツ、ソフトワーク、さんまで、ありがとうございます。すごいね。まあ、ちょっと家帰ってこう食べよっか。よし。ちなみに、あと、あまりにも可愛くて買っちゃった。それ以外に。見て、EV のバッグ2500円、 EV のバッグ2500円、 EV のお財布1000円、あまりにも可愛くて買っちゃった。映ったかな。ちゃんと映ったかわかんないけど、めっちゃ可愛くないですかこれ。バッグが2500円で、このガマ口が1000円、ピカチュウバージョンもあったけど EV のが可愛くて買っちゃった。めっちゃ可愛いんだけどこれ、やばくないですか。これのなんか旧米バージョン俺持ってんだけど、あれ1万3000円ぐらいしたかな。ピカチュウもあったけど、ピカチュウあんま買えるのがあった。使うのか。ベリーさんもう笑うしかない。ハゲ猫さん、じゃあ家帰って食べよう。一覧雪の空さん可愛いけど。可愛いよねこれ。ベリーさん、紙吹雪の中でユーチューバーを諦めてバールのケツをピロピロしんこ。猫パンチさんの宿道。そうやってまた悪さするんか。石原の安兵衛さん荒れすぎ。あ、雪林だ。姫アットにイアン推しさん集団ストーカーに襲われてます。集団ストーカーに襲われてます。着いた。息子知って多分まだかかるやつ。集団ストーカーに襲われてます。アンチコメントなどでかろうじて持っている配信。ワコールさん300万円の資金で株取引したら7億まで増えたの知ってる。集団ストーカーに襲われてます。
ん何で高校を中退したんですか。レミーさんがマンコパマンコパマンコマンコマンコ集団ストーカーに襲われてます。パマンコシンコパマンコパマンコパマンコマンコパレイコパチンコパチンコマンコシンコ P さんバックスラッシュサイロンさんまた悪さするんか。そうやってまた悪さするんか。日本の味方21さんナッパはアンチに進車しろ。雪道さん吉江が待ってるぞ急げ。タミさんふわっちにハマってるわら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 。ナタでコイコアットにイアンオシさんワフルマン行こう。ユキリン。ピアット2547三金としか見てないだろ。デコパンチさん吉江さんがいなくなったら自分で選択するのですか。ユキリン。クリームラインさん紙吹雪の中でパーティーハットをかぶってピロピロ笛を加えたパーティーフェイス。池健さんまたねえ YouTube 見るよ。日本の味方21さんのバッチから一向に抜け出せない赤信号。クヤシンゴ推進協会会長さん神会カッパてめえのメガネ価値割るぞ。赤信号 VS ウト新一神会カッパてめえのメガネ価値割るぞ。赤信号 VS ウト新一神会カッパてめえのメガネ価値割るぞ。赤信号 VS ウト新一T アット2547さんお前らって何視聴者様だろ。モンゴル人さん皆さんご唱和ください。たーまたーまきーんきーんたーまきーんきーんたよいしょたーまたーまきーんきーんたーまきーんきーんぞーれ。何はあ何言ってるか分かんない。は何名札って何。ああそう。いや、私はなんか、誕生日だから、プレゼントしてくれとは言われましたよ。うん。で？ほんで、お母さん、そういうことは、寺尾さんが働きたかったのに、やってやんないといいんですよ。あ、そう。今、余計なお世話だよ、そんなの。よいしょ。よいしょ。買ってきたぜ。そうやってまた悪さするんか。そうやってまた悪さするんか。あれ。そうやってまた悪さするんか。じゃあちょっとパソコン配信に切り替えるかな。あ、でもその前に、わ、本当だ、猫アイテムっていうのが出てる。なんじゃこりゃ。うん。吉江さんにこれ見せてくるか。あれあれあれはあれ、俺スマホ立て持ってこなかったっけ。あれ、うわ、持ってこなかったんだっけな。まあいいや、車の中かな。あれ車の中か。車の中かな。持ってこなかったかな。持ってきてないのか。吉江さん見てこれ。関係ねえよ。ほら。いいよ、いらないよ。何してきたん。
見てこれ、昨日から発売した一蘭の具なしカップラーメン、これいくらすると思う？知らねえよ。490円。あ、切れるよ。でこれね、あ、いいよ、向こう行ってくんない。メルカリで、メルカリっていうね、サイトでこれね転売されて、これ1個1000円以上で売れたりするらしいよ。今関係ねえよ。これ今500円なのに、これが1000円以上でメルカリで売って売れてるんだって。あ、そう、偉いね。これ1杯だから1000円以上すんね、これ。あ、そうなんだ。そのメルカリとかだと、あれガソリンかけて買い行ったんだ。うん、分かるよね。人間としてね、スマホ立て、金のね人間がやることじゃねえよね。吉江さん、やだよ。ほら悪いけど、ちょっと右下ナイス言って。お、悪いけど余裕じゃねえんだよ。いいから一言一言でいいから。もう嫌なんだよ。右下ナイス早く言って。もう嫌だよ。いいから吉江さんが一言、疲れるんだよ。吉江さんが一言言えば増えるんだから、早く。やだよ。いいか、早く一言ナイスって言ってよ。やだよ。やじゃない、早く言えばいいやんか。俺やることいっぱいあるんだよ。右下ナイスで一言言ってよ、早く。なんであんたに使われなくちゃなんねん、毎日洗濯はほいいか、早く早く。嫌なんだよ、そこ置けばいいじゃねん。じゃあスマホ立て持ってこないで。なんでここに、あの、私こう気づかれんだよ、あんたに。スマホ立て持ってこないで。ちゃんと自分が買うよな、買うんだら。関係ねえから、あんたに買ってやる必要ねえだべ。何もムカつくんだよ俺。そこまで人の金使うもんじゃねえよ、あんた。あんたにこのうちが回せるけ、このクソガキが。死んじゃえ、どんどん。お前みたいなクズは死んじゃえ、いいんだよ。いなくていいんだから、よどやろうが。こんなものをわざわざ買い行くなんてバカじゃねえかと。クソやろうが、ここまでクズはいねえで。私やることいっぱいあるんだよ。あんたの見てない暇でしょ。そうやってまた悪さするんか。もう関係ねえんだよ、向こう行ってたよ。もう頭痛えから、わし嫌なんだよ、信号。もう食べちゃうから、人生。あんたの人生じゃねえんだからよ。私はもう散々働いてきたんだよ。あんたみてえにね、ブラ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 遊んでたんじゃよね、世の中渡っていけねえんだよ。女に50万もくれて、てめえの老後は全然、いや、ね、生きてくねえような感じでよ。あの男と同じなんだよ、お前。あの、そうやってまた悪さするんか。よとやろうが、早く向こう行け、あの双子や。ほら、あの、役場の人によ、あれ見てもらうけどって。おいたら、そっちは私の、あの、担当。ゆきね。担当じゃねえ。ゆきね。シンゴ向こう行ってくんね、悪いけど。私こういう用がいっぱいあるんだからさ、私用がいっぱいあるんだよ、自分の用が。あんたのことをやなくちゃって。よっしゃ、一覧を作るぜ。関係ねえよ、これ全部片付けなくちゃなんだよ俺。もうあんたの死にかかりたくねえんだよ、私一切。もうこんなクズ、もう何のクズももうねえから。一覧のラーメン、その食べる、いらない。490円すんだよ。あ、いらないよ、そんな高いの。これ メルカリで、関係ねえ。メルカリで転売で1000円以上で売られてんだよ、これ。関係ねえ、そんなこと関係ねえ。これ実質1000円以上の価値を感じる人もいるってことやで、これ。実質これ1杯1000円以上の価値を感じる人がいるってことやで、これ。ほんま。よし、じゃあお湯沸かそうか。お湯沸かすぜ。ちょっと、お湯沸かしてからトイレ行くって、これ。水入ってるで、おい。ちょっとトイレ行ってきます。ちょっとこれ一回枠取り直すか。一回枠取り直すか、これ。吉江さん。うるせえんだよ。向こう行けよ。もう。これ持って。うるせえんだよ。嫌だよ。いいか、サムネ取り直すから。吉江さんが持った方が熱が上がるから。はい、これ持ってこれ。関係ねえだろ。写真撮らせてこれ早く。うるせえな。いや、もっとここいいんだよ。じゃあもっと胸のとこに、あー、投げる。一蘭のラーメン投げんなよ。はい、こうやって。うるせえよ、働けてんだよ。あー、ちょ、一蘭のラーメン投げんなよ。関係ねえよ。早くこれ持って。
持って、こう胸のあたり合いに、胸のあたり合いに持って。やることがあるん、私。早く。やな、私。いいから持って。もうやることいっぱいなんだな、親は。もう持てばええやんか。だから食べ物投げるな。食べ物。てめえでやればいいわ、向こうで。俺やることいっぱいあるんだよ。あんたのことなんか やってる暇ねえんだよ。自分はこんだけのやることいっぱいあるんだよ。悪いけど。あんたのことばっかりやってる間よ。私は悪いけど人生。いや、俺がこうやって持つか。私は私の人生が。